やあ、せつなけいすけだよ。国出し巡る愛の名を、第18回、やっけ?18 回か。これじゃあ、救世主しずく。クロパードから見た人にとって、しずくちゃんはどんな人なんかって分からんようなタイトルになったけどさ。前回のあらすじ、文化祭当日になって、演劇のさ、演劇のキャストの一人がさ、熱がなんかで休んだけん、来れんけんっていうことで、代役でさ、そのしずくちゃんっていう方ここに、ちょっと代わりにやってもらえんかっていうことを言いに行くっていうか、そういうところで始まる。俺は1年生のクラスの会へと駆け寄りた。と同時に、廊下でクラスメイトと話をして、しずくの姿を見つけた。しずく、どうしたんですか、はるさん。そんなに慌てて。しずくが驚いたように目を見開く。ごめん、どうしてもしずくに頼みたいことがあって。私にですか。しずくにしかできないことなんだ。あ、はい、なんでしょう。俺は息を整える間もなく欠員の件をしずくに説明した。なるほど、そんなことに。しずくは眉を寄せ、一瞬思考を巡らせた後、わかりました、ぜひ協力させてください。本当に。あ、でも自分のクラスのことは。大丈夫です、もともと見に行くつもりだったので、その時間は空けています。そうかってのと、この後衣装合わせと台本の読み合わせがしたいんだけど、時間作れる？もちろんです、私のクラスはもともと当日準備が少ないですし。変みたいな顔はすごい凛々しい顔でいいわけどさ、そんなに自慢することではない。助かるよ。担任の先生は教室にいる？一応許可もらっておかないと。待っていてください、呼んできますね。そうして担任の許可をもらい、俺はしずくを連れて自分のクラスに向かって走り出した。あー、これさ、別の生徒、しずくちゃんのクラスメイトから見たらさ、上級生が自分のクラスメイトをさ、連れ出してさ、どっか逃避行行っているという、なんかカップルみたいに見えてるな。罪な男め、春人くん。そしてここ。みんな、ちょっと聞いてほしい。俺たちが教室に戻ってくると、ざわつきはクラス全体に広がっていた。双星先生も加わり、モナカを囲むような形になっている。双星先生、半分しか見えてないからね。ちょっとかわいそうになってくる。白井くんと、しずくちゃん？え？俺の声に、クラス全員が反応し、こちらに顔を向けた。あざみ役、しずくにお願いした。時間も都合つくし、セリフも全部覚えてる。あ！そっか、なるほどな。反対する理由がないけれど、他のクラスの催し物に参加するのって問題ないのかしら。いや、それはさ、フライハイド学園はさ、自由な校風やけんな。もうそういうことをさ、いちいち口に出しちゃったら、フライハイド学園の意義に反するからね。あっちの担任には話を通してきてから、あとは双星先生の許可がもらえれば問題ないとは思う。その度の双星先生が後ろにおるの。向こうがいいなら俺も構わないぞ。ありがとうございます。じゃあ早速立ち回りの確認ね。しずくちゃん、こっちに来てくれる？はい。もうしずくちゃん最初からやる気満々ですみたいな顔になってる。すごい頼もしい。さすが救世主しずく、タイトルにもある通りだね。マラクは衣装を合わせて。はい。ヒム、俺は？あ、常沙は外でタバコでも吸ってきてない？あ、このゲームはね、モブに厳しいんですよ。モブに厳しくてさ、モブ一人一人の顔はさ、全然見たことがない。モブは全然出てこないというシステムのゲーム。あんたも一緒に立ち回りの調整よ。承知。ふぅ。ここまでやれば大丈夫ね。一日で終われるんがすごいね。
ものの2時間ぐらいで終わっとんじゃん。もしかしたら1時間ぐらいの短い時間で終わっとるかもしれんけどさ、すごいな。はぁ、よかった。雫の飲み込みが予想以上に早くともあって、衣装合わせと立ち回りの確認は午前中のうちに終えることができた。才能がある。雫ちゃんには才能があるな、これ。雫、本当にありがとうね。マラカが安心した様子で目を伏せる。何を言ってるの、お姉ちゃん。それは無事に本番が終わってからの言葉でしょ。わあ、妹めちゃくちゃ頼もしいことを言ってくれるじゃん。さすが救世主、抜け目ないな。あ、そうだよね。しずくはさすがだな。よし、とりあえずなんとかなったことだし、俺たちもそっと見て回らない。腹も減ったけどした。そうだね、少しでも多く楽しんでおかないと。よし、みんなで行こう行こう。そうね、他に問題もないようだし。しずくも一緒にどう？あ、うん、当番の時間まで一緒に行く。決まりだね。じゃあレッツエキサイティングエキサイティング、バトルドーム。バトルドームでもするのか。マラカちゃん、バトルドームでもするのか。わあ、なんかしずくちゃんの右後ろにいる猫のやつ、なんか見覚えがあるな。どのゲームに出たとか言うわ。さておき、見覚えがあるな。まあいいや、これは触れないでおこう。それは、あ、そういえばタクマのクラスって確かカレー屋さんって言ってましたよ。あれ、なんかお部屋を見たい系じゃなかったっけ。そうよな。どっちにしてもご飯をいただけそうな匂いがするし、行ってみよう。食いしん坊。3年 H 組はグラウンドでやっているみたいね。 H 組？え、やたら組多いんやこれ。え？ H 組？多ない？え？ A、B、C、D、E、F、G、H、 8クラスもあるんじゃ。多いな。せいぜい6クラスが限度かなって思っとった俺のイメージやけど、 H ってすげえな。フライハイト学園めっちゃ生徒多いんじゃねえの。そうか。おお、野外で食べるなんてめちゃくちゃ美味しそうじゃん。野外でカレーとかキャンプじゃん。もうキャンプじゃん。お、やってるやってる。やっぱりカレー屋さんみたいですね。早飲みはやってないんだな。グラウンドではカレーのいい香りが漂っていた。やばもう完全にキャンプだろ。もうこれキャンプだろ、もう雰囲気。いらっしゃいませ。インド風の衣装に身をつ雰囲気出しとる。見た目雰囲気出しとるな、インド風って。本格派をアピールしてるんだろう。どうせスーパーだとかで買ったバーモントカレーとかそのあたりだろうが。先輩であろう女子生徒が出迎えてくれる。こんにちは、ここって普通のカレー屋さんなんですか？当店は2種類の提供方法からお選びいただきます。提供方法、一つは好きなカレーを購入して普通にお召し上がりいただく方法。もう一つはカレー早飲み大会にエントリーし、さまざまなカレーを好きなだけ飲んでいただく方法。あ、早飲み大会はちゃんとやいよんじゃ。カレー早飲み。思い出した、タコの口からは確かにそのワードが出ていてきた。大会にエントリーした方の食事代は無料となります。これは春。おい、常世だ。俺はそういうキャラじゃない。そういう大食いキャラじゃないぞお前。それ言うたらさ、お前の3歩ぐらい隣の女がさ、大食いとか得意そうな感じの顔だぞ。もう早飲み大会しかも無料で聞いて、なんかこの笑顔だぞお前。見てみろお姉ちゃん。ほら、妹も言ってるぞ。これは出なきゃいけないパターンである。カラトの見せ所だね。別に人いても大食いじゃないでしょ。お、そうか、そうかじゃねえわお前。おいおいおい、お前小さい頃からの付き合いなのにさ、それこもわからないのかお前。というか今はエントリーするのはおすすめしないよ。テンプレの案内句を言い終えた先輩は呆れたように話しかけてきた。ほ、
どういうことですか。次バカな人たちがバカするからすごい自分で素敵だねお前。バカな人たちがバカするからってもうバカしかわからないなどんなバカなんだそれは。そのバカはどんなバカなんだ。巻き込まないように客席で見た方がいいってこと何なんだろうカレーを食べずに頭から浴びたりするんだろうかなえ？それよりこの後演劇の本番が控えてるってこと忘れちゃダメよ。食べ過ぎてお腹壊して出られませんなんてことのないようにね。そうやな、あれだけ準備してさ、そんなしょうもない理由でさ出られませんで文化祭終わるのはちょっと嫌やな。そんなのは嫌だやなわ、分かってるよセリカギクみたいな顔してるんじゃないよ。若干ギクっていうような顔してるなあんた。セリカの視線が突き刺さったこともあり、俺たちは おとなしく通常購入の方を選んだ。みんなで顔を揃えてメニュー表に目を向ける。どんなカレーがあるんだ。お、ほうれん草カレーがあるじゃん。冷製カレー気になります。バターチキンの10回しとこうかなもうバターチキンの味せんのちゃうんそれ10からって。あ、バターチキンは甘口しかないよ。ブラックちゃん相当ショックだったらしい、この A の言い方。じゃあジェノサイド風の10からで。ジェノサイド風ってもう10からって言わんでもジェノサイドって言ってたんでかわしそうなんやけど。あ先輩の顔がちょっと引きつったような気がした。だろうね。私は和風醤油カレー一択ね。そんなカレーあんの。高菜キムチカレーの3から。かしこまりました。注文を置いて各自カレーを受け取り、屋外に配置されたベンチに陣取った。しばらくすると設営ステージに一人のえ？エロい、とてつもなくエロい。楽しんでますとも、楽しんでますとも、ユナ先生。見てください皆さん、メインヒロインの登場です。久しぶりにメインヒロインの登場です。やばい、3週間ぶりにユナ先生の体見たらもう俺ちょっと興奮してたまらないね。ちょっとごめんなさいね。どれやったっけ。これじゃ、これこれこれ、タッチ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 。先生ノイノイじゃないですか。まずは大会のルールについて説明するわね。ルールは簡単、時間内に一番多くのカレーを飲み切ったこの優勝。もちろん飲み物はコップで飲まなくちゃね。何のこだわりですか先生それ何のこだわりですか。コップってコップってもう飲み物っていう扱いだ。もう完全に飲み物っていう扱いだ先生。好き嫌いを考慮してカレーの種類はたくさん用意したわよ。ヒューつねさだ、お前ユナ先生の体見てめちゃくちゃ興奮してるお前絶対カレーの説明で興奮してるんじゃないだよこれ分かるぞセンスだ、俺もそういう気分だ。なんだその声の上げ方は。あれが教師とすることなの。いいんですセリカちゃん、いいんです。こういうエロい教師がいてもいいんです。大人の魅力、しずくちゃんもあれを目指して頑張りなよ。それじゃあ説明も終えたところで、早速胃袋自慢のチャレンジャーたち。ステージの袖から続々と参加者が現れと、横一列の席につく。その中には、あれ、鉄さん、二星先生、あ、お兄ちゃんも、たくまお隣、誰だあの金髪美女は。イリナさんじゃー、イリナさんじゃえ、みんなこの人知らんと思うけどさ、この人知らんと思うけどさ、俺は知っとるぞ。
なんせさ、木枯らしめぐる愛の名をの作者さんがさ、その木枯らしめぐる愛の名をの前に作ったさ、箱庭の歌っていうゲームの登場人物でさ、この人もなかなかおっぱいおっきいんだよ。多分ユナ先生と同レベル。この4人で戦うんじゃ。何気にイリナさん、結構大食いやけんな。タクモは強いとしてさ、なんでこの2人おるんだ。この2人絶対ユナ先生と気引くために出ただろ、お前。ちょっと待って。因縁の高校、青春時代の因縁の対決、こんなところでせんでいいからな。思いもよらない参加者に目を見張る。それじゃあ、用意はいいかしら。ユア先生がゴングリを向けて、手を掲げる。カレーは、飲み物。ゴングの音が鳴ると、それぞれがコップに入ったカレーを一気に飲み始める。まず最初に飲み終えたのは、おかわり。さあまず、わずか3行足らずで、テツさんが一杯目を飲み干す。やばい、挽回を使っている。この人多分挽回を使っている。テツさん、はよ。次、数秒遅れて、船越先生もテツさんに続く。おお、二人ともすごいね。それからも二人のデッドヒートは続き、次々とカレーの入ったコップを上げていく。観客席のほとんどがその二人に注目していた。今日のお兄ちゃん、ずいぶん静かですね。あ、多分さ、ユナ先生のあんなセクシーな服装にちょっとお腹いっぱいなんだろう。俺はわかるぞ、その気持ち。雫の声でタクマの方を見ると、無言でカレーを口に運んでいた。確かにいつもの調子なら、テツさんや双星先生に混じって勢いよく飛ばしているはずだ。てか、タクちゃん、隣の金髪美女をやけに気にしているように見えるけど、え、タクマ、お前、イーダさんが好みなのか。え、知らんかった。じゃあ、タクマ、箱庭の歌っていうゲームの実況にイーダさん出とうけんさ、ちょっと見てくれへん、俺の実況。お前、私とハルトはなかなかやるじゃないか。ジェンクス、まだ何か隠してやがんな。ジェーンって誰だ。ふっ、そうさ、私はまだ変身を2回残しているからな。久しぶりにそのセリフ聞いた。箱庭の歌の時もそのセリフ聞いた気がするけど。それから私の名前はジェーンではない。うん、そりゃ新しくなってきたぜ。どこに楽しさを感じたんだ今のセリフに。どこに楽しさを感じてきたんだ。さてさて、実はこの他にも参加者はいるのだけれど、完全に上位4名の主位争いとなりました。あ、多分それ作者さんがさ、書くのめんどくさいけん、この4人以外のキャラクター書いてないだけだからね。そういう都合でさ、そういうもうそういう都合をつけてさ、もう他のキャラクター書きたくないだけだからね、多分これ。皆さん一気一気で頑張ってください。ユナ先生、その服装で一気一気って言葉を聞いたらさ、大体の童貞が飛ぶからね、焦点するからね、ちょっと控えといた方がいいよ。よっしゃー。そして早飲み大会を終盤戦に差し掛かったその時、うめー、納豆ダメー、納豆なんかないよ、こりゃ納豆じゃねえか。あるのか納豆に。勝ってないな。脱落しちゃったよ。おっと、ついに上位者たちにも脱落者が。残り1分、優勝は果たしてどちらの手に。ユナ先生、本当に楽しそうだ。さすがミスフライハイト学園。深く、ここに来て朝のたこ焼きそばが。おい、そろそろバケツで頼むわ。あれ、優勝。終わっちゃったよ。なんかカレーを一回も見ずに終わっちゃったな。なんかカレーの早飲み大会のようにさ、カレーの写真が一回も出てこんかったんよな。そのカレーを飲み干す4人しか映ってなかったような感じ。いやー、面白かったね。まあさすがタクちゃんってオチだったけど。お兄ちゃんは無敵です。
カレーも美味しかったです。さすがユナ先生のクラスといった催し物だった。まあ一番美味しかったのはユナ先生のそのボディですけど。さてこれからどうしようか。演劇までまだ2時間ぐらいあるね。で、どうした、セリカちゃん。ユラ先生の体を見て私もあんなになりたいのにってちょっとため息をつきそうな顔をしているぞ。どうしたの、セリカ。さっきから考え事をするように黙っているセリカを見て不思議に思う。あ、ハルヒト君、あんま触れんといてあげて。ちょっと自分の胸がそんなに大きくないことをちょっと気にしているんだよ、セリカちゃんは。あんまりそういうデリカシーのないところを見せたらあかんよ、男子。あ、いや、なんでもないわ。あ、ね、次はどこ行くか。ああ、ごめんなさい。私はこの後、剣舞を見に行くつもりだから。セリカちゃんらしいな。剣舞ってことは剣道部かな。和の文化どんだけ好きなんだ、この人は。剣舞？剣舞という言葉を聞き、常の表情が変わる。無数の剣が舞い乱れるってこと？何を言ってるんですか、この人は。中二病もちょっとここまで来たら大概にしてやって感じ。ああ、雫が本気で呆れている。でもこうなった時の常は、なんて読むんだこれ。セリカ、俺も一緒に行きたい。はあ、仕方ないわね。それじゃあ私と佐藤君は剣舞ということで。え、そしたらみんなで。うん、マナカが楽しめるようなものじゃないと思うから。ホル、マナティと一緒に回ってあげて。マナティってポケモンか。幻のポケモンか、マナティって。だ、誰マナティって。ユラ先生がユナティならマナカはマナティ一緒、どういう理屈やねん。ふっ、あー、ハルヒト可愛いじゃん、マナーティ。それじゃあ、後で体育館に集合しましょう。そう言うと、セリカは常と一緒に、校舎の方へと歩いていった。マナティ、ちょっと可愛いかも。受け入れとんでないか、お前。受け入れが早いよ、マナカ。え？どうしたの、しずく。私はこれから自分のクラスの当番なので、すでに少し遅刻しているので急ぎます。そうなんだ、わかった。じゃあ後で寄るよ。はい。あれ、マナカちゃん、二人きりになってたね。マナカちゃん、いや、マナティ、マナティは俺のマナティだから一緒にいるんだ。マナティ、マナティ。それからしばらく俺はモナカと一緒に学内を回った。カレー早飲みの印象が強く残っていたが、どのクラスも全体的に一風変わった催し物をしていることが多かった。高村のクラスだけが特殊ってわけじゃない、ないんだよね。そうだね、フライハイドの学園祭は毎年こんな感じみたいだよ。多分町内のさ、変わった生徒がたくさん集まってきとんが、フライハイド学園だろうか。変わり者が集まっているフライハイド学園。もしかしたら私のクラスが一番普通なのかもね。そうだったんだ。思い返せば俺たちのクラスでも演劇以外の候補は変なものばかりだった気がする。なんなん変なものばかりって。演劇が変なものって。なんなん演劇というよりコントだったりするのか。案外そういうものの方が、というかそういうものじゃないと催し物として物足りないのかもしれない。去年催されたという焼きそば屋や占いも俺を想像しているようなものではなかったのかも。ね、そうそう、時間だけど、もう体育館行く？あ、もうそんな時間なんだ。じゃあ、雫呼びに行くついでにアームストロングカフェとやらを覗いてみようか。あ、雫ちゃんのところやな。雫ちゃんのクラスの出し物やアームストロングカフェ。どんなカオスな光景が広がっているのか見てみたい。だね、興味津々だなお前ら。雫のクラスの前までやってくると、その辺りの雰囲気がやけにざわついていた。
盛り上がっているというより不穏なざわつきだ。え、なんだ、人も悶着起きてるのか。本当にアームストロングどころだから、もうストリートファイトが起きてるんじゃないか。大丈夫かな。ん、なんか変な感じだね。どうしたかと思い教室の中を覗こうとすると、受付らしき女子生徒に止められた。あ、ごめんなさい、今ちょっとトラブル中で。ああ、そうなんだね。それなら雫だけ呼んでもらえると助か。その時教室の中のそれが目に入ってしまった。それって あれ、たくま、たくまどうした、たくま、たくまどうした、たくま、略して DDT、 たくま、え、たくま腕っぷしてここまでやられたの、アームストロングカフェ、え、ガチのアームストロングの選手出てきたんかこれ。これ腕相撲でどうにかなるレベルじゃないだろお前。ドラゴンボールや、ドラゴンボールの世界やんこれ。この地面のめり込み方、腕相撲でなるどうにかなるもんじゃないぞお前。見なかったことにしたい。あれ、倒れてたたくまじゃない。いやいや、床どうなってるのあれ、なんで冷静になっている場合じゃない。あの状況は普通ならやばい。普通じゃなくてもやばいわ。タク、いやビビったぜ。あ、そんな涼しい顔で立ち上がるホームビビるんだけど。うわ、一瞬目を離した時に目の前にタクマが立っていた。一体何があったの。お兄ちゃんが負けちゃいました。え、そんなやばいやつがいたの相手に。タクマの後ろから悲しそうな表情の雫も現れた。タクマが負けた。にわかには信じられない言葉だ。なんか床が崩壊してたけど、何の勝負で。腕相撲じゃこうはならないよね。え、腕相撲ですよ。お前雫ちゃん、さぞ当たり前かのようにその言葉を口にするなお前。腕相撲じゃそんなことにはならないよ。ドラゴンボールだよ、こんなドラゴンボールの天下一武道会でもやってんのかお前らは。え？え？あ、はーい。ちくしょう！いてててててて。絶対アームだけじゃないや。腕しか、腕だけじゃないよこれ。どう考えても腕以外使ってるなお前ら。あいつ今日は仕事って言ってたのによ。ボソッとつぶやくと、たくまはしずくの肩をポンと叩いた。悪いな、しずく、負けちまってよ。しょうがないよ、まさかあの人が来るなんて思ってなかったから。あの人って誰だ。絶対腕だけでさ、もうなんか丸太一本分の太さがあるような人が出てきたんだろうか。ドンキーコングだろうか、リアルドンキーコングだろうか。勘弁してほしいぜ。ってそろそろ時間だな、しずく。あ、うん、もう当番も終わったし。まあお店もたくまも大丈夫ならいいんだけど。そこで、あのヒビが入った地面、直すのにはいくらかかるんだろうな。PTA が出してくれるのだろうか。たくまはケロッとしているし、お店の方も間もなく再開するという声が聞こえてくる。あんな状態で再開できるのか。いや、もう閉じた方がいいじゃないの。お開きにした方がいいんじゃないの。地面あんなにヒビが入ってたぞ、お前。ここで聞くことが大事にならないなんて、さすが学園祭と思い込まざるを得ない。それじゃあしずくよろしくね。おう、お前らしっかりな。うん。たくまに笑顔で見送られ、俺たちは体育館へと向かった。おお、いい衣装だ。え、ちょっとセリカちゃん結構セクシーだねそれ衣装。いいな。え。あー、なんかいいな、新鮮で。こういう衣装か。あー、これマナカちゃんどんな衣装なんだろう、すげえ気になるな。気になるけど今回はここまでじゃ。時間じゃ。よっしゃ、今回もいろいろあったわ。ただ一つだけ言われるのはさ、絶対あのユナ先生のセクシーな服装は忘れちゃいかんわ。もう後世まで捨てなあかんレベルでセクシーだったわ。よっしゃ。よっしゃ、今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。よっしゃ、次回は、ようやく文化祭。
演劇が始まるんだろうな。というわけで皆さん、来週も見てください。週上げ。濃い出来事がたくさん起こった今回のパートですが、重要な2つのことをピックアップすると、ユナ先生のボディーは目に焼き付けとけ、そして過去作箱根の歌も要チェック。あれ、チャンネルの宣伝は